こんにちは、おりんです。今日はですね、セリアさんで購入してきましたニューメランジアクリル。こちらを使いましてマフラーを編んでいきたいと思います。こんな感じです。色は去年の色みたいです。15、6ミリで編んでいきます。はい、それでは作り目ですけども、200目で作ってだいたい160センチぐらいになるように作っていこうと思います。はい、編んでいきます。で、今回1段をリピートする形でシンプルに編んでいくので、見本で編みますね。12目にします。本番は200目で160センチくらいになります。では200目編んだとしまして、では鎖2目で立ち上がります。1、2、この裏山を拾っていきます。1、2、3番目に中長編みを行います。中長編みで、この最初の目にマーカーつけた方がいいですね。ちょっと今ないんでごめんなさい。はい、で次の目に引き抜き編み、はい、中長編み引き抜き編みの交互に編んでいきます。もうそれだけですすいません、ちょっとシンプルで申し訳ないんですけど、もうそれだけですね。はい、過去にも多分作ったことあると思うんです、この編み方で。今年はこれでちょっとマフラーを編みたいなと思って店頭でですね、この毛糸を触ってみたらものすごい柔らかいと、これだと思って買ってきました。5玉で、5玉全部編み切りで作っていこうと思ってます。はい、ってな感じで今12目編めました。中長編み引き抜き編み、中長編み引き抜き編みの交互で編んでます。なので偶数で作り目を作ってお好きな長さで作ってみてください。で、鎖2目で立ち上がって編み地をひっくり返して引き抜き編みをした部分には中長編みを、中長編みをしている部分には引き抜き編みをしていくんですけども、ここが目なんで、ここが目なのでこの奥の半目ですね。奥の半目に行っていきます。ここからずっと奥の半目を拾います。こんな感じでそれの繰り返しになります。最後の中長編みと、最後の引き抜き編みになるんですが、最後の引き抜き編みのところだけ2本拾います。ここが奥の半目ですね。で、ここも拾って、ここも拾って2本を引き抜き編み。はい。こういう感じで、ここがこう際立っていく編み方になります。これを5玉使って編んでいこうと思います。で、これ今4玉編んだんですけども、こういう状態ですね。こういう感じで、ビヨーンと伸びます。ビヨーンと。で、4玉で20段ぐらい編みました。あと4段ぐらいなので、多分24段ぐらい編むと思います。お好みで、この横幅も決めていただいて、編んでください。現在4玉なんですけども、14センチなので、このまま編んでいくと、おそらく16センチか17センチぐらいになるかと思うんで、はい。これで5玉全部編んでいきたいと思います。はい。それでは、完成しました。完成しました。ここにちょっとフリンジつけようかなって思っていたんですけども、なくてもいいかと思ったので、なしで作ってみました。5玉使いました。1、2、3、4、5。で、ちょっとロットが1個だけ違ったんですね。これだけ3だったんですけども、色の違いはあんまり感じないので、はい、こういう感じです。で、これだけ残りました。作り目200目で24段編んで、残りがこんだけです。23段でフリンジにつけてもいいと思うんですけど、全然23段でも厚みは大丈夫だと思うので、はい、こんだけ残りました。最後ね、糸始末できるぐらいの糸を残してカットしています。こういう感じで最後編み終わるんですけども、一回鎖してもいいですし、そのまま抜いてもいいんですけど、一回鎖しとこうかなと思います。はい、でスッと抜いてギュッと締めて糸始末っていう感じになります。それでは糸始末してきました。完成です。
はい。ではサイズ測ります。横幅、下の方開くんで、閉じて17.5センチぐらい。で、ちょっと曲げまして、枠外から失礼いたします。半分で、だいたい80センチくらいなので、160センチぐらい編めました。ちょっと娘には派手だなって言われたんですけど、冬はマフラー明るい色の方がいいのかなと個人的には思ってるので、もう娘に何と言われようが赤をつけようと思います。では試着というか、遠目から撮影をして本日の動画は以上にしようと思います。それでは最後までご視聴いただきましてありがとうございました。チャンネル登録とグッドボタンの方をポチッと押していただけますと励みになりますので、ぜひお願いします。それではおりんでした。さよなら。